お帰りなさいませ。さあ、溶けるように踊りましょう。ブリゼ・エトワール内側から溶かしてあげる。最後の話をしよう。儚く現実に破れる当たり前の恋の話を。見覚えがあるような、ないような。この、死と命の混ざった匂い。読み字の類ですね、これ。となると、この道はあれかな？振り返ったらあれな、平坂かな？うちの母上は、マジでヤンデレの元祖なので進みたくはないのですが、立ち止まってもいられません。行きましょう、マスター。これが最後の一本道です。あー、です、です。やっと回線が開いたわ。何？モニター開いて。はい。中継カメラ、サードアイ、開きます。この先が、ヌーセルナ、中枢。よし、BB の反応なし。まだ防壁の外と見た。今のうちに突き進んで。BB には核になるセンチネルはいないんじゃなかったの？サクラ、あれが、そんな、
じゃあそれ BB の本体というか心。待って待って、それじゃあもしかして今までの桜迷宮そのものが BB の心象空間だったの？私たち BB の心を降りていたわけ？そう考えるのが妥当ですね。それと少しだけ訂正を。あの壁の中に BB はいないようです。あれは抜け殻、ただの物理障壁です。中に入ることはできません。それはそうやね。迷宮自体が BB の心なんだもの。でもこれどうやって壊すの？とんでもない構造強度よ、これ。どんなドライバーも入りそうにないし、下手すると中枢防壁より頑丈かも。あの、その壁は、その…とにかく調べてみて。 BB ね、まさかこんな奥の手を持ってるなんて。そうですね、これを壊せるのはこれの持ち主だけでしょう。私たちでは破壊できません。無念ですが、違うルートを探すしか方法はないかと。あの、だからあれは私の映像。量子虚構管制機で稼働中の全ての思考体に通達します。上級 AI による中枢制御が達成されました。以後ムーセルオートマトンは人類の観測装置から人類の管理運営装置に移行します。繰り返します。上級 AI による。なお、この達成は、セラフ内時間において 0.0001 秒前に達成されたものですが、私からの要請を受け、現実時間では596万1600秒前に成立したものとし、事象選択を完了させています。
やっぱり、そういうことだったのね。逃げて！もう BB には、いえ、初めから BB にはかなわなかった。これは最初から決まって。そう。初めからあなたたちは間に合わない。私が中枢にたどり着いた後から、このゲームは始まったのだから。そして、私の所有時間中に、この領域における侵入者を許した形跡はありません。矛盾をなくすため、バグを消去します。サクラベールグランデに到達した侵入個体を検索。個体名、サーバント、キャスター。共に排除します。あなたたちの時間は、ここで停止です。やっべ、国づくり規模のオールリセットの予感。逃げましょう、マスター。あれ、マスター。逃げて！そこで消されたら本当におしまいよ！やり直しすらできなくなる！強制退出、間に合いません！早く！は、ダメ！ダメよ、リービー！その人を消しちゃダメ！
シミュレーターは終了しました。BB がムーンセルを掌握。いえ、BB がムーンセルの運営ソフトとして投用された場合の7日後。その最終死亡数値は、現在の人口の 90%。地球上の文明は、ほぼ停止すると見ていいでしょう。会長、それは、もう。違うのです。7日の猶予があるのではありません。もう地球は滅びています。セブンレイターはシミュレーターでもあり、記録装置でもありました。あれは実在した7日間。我々が月の裏側に囚われた時から、地球は死の星なのです。私たちはセブンレイターを通じて、もう決定してしまった今を眺めていたに過ぎなかった。そうよ。人類は滅びたわ。BB が中枢にたどり着いた。その事実が確定した瞬間にね。猶予なんて初めからなかったのよ。いえ、そもそもこの月の裏側に時間の経過なんてありはしなかった。ループだったらまだ希望があったかもね。でも違うの。BB は防壁を破壊して、中枢を取り囲んだ時点でムーンセルになった。そしてムーンセルには、私たち観測宇宙での時間の概念が存在しない。彼女はもう、未来にいながら過去にいるのよ。ごめんなさい。私も説明できる精神状態じゃないの。悪いけど、結論だけ言わせて。私たちはもう何をやっても BB。
いえ、ムーンセルにはかなわない。彼女は聖杯そのものになってしまった。聖杯は一定周期で地球の未来をシミュレートし、その記録を保管し続ける観測機械です。それは人類史の始まりから続いている。仮想とはいえ、この月には無限の未来が記録されているのです。ムーンセルを手に入れるということは、自分が望む未来をその中から探し出し、実行できるということ。わかる？すぐに思い通りの世界になるわけじゃないけど、確実に自分の願った通りに地球を運営できる。この上なくリアリティに満ちた願望機、いえ、スケジュール運営装置、それがムーンセル中枢なの。その願望機自体が意志を持って未来を決定したのよ。人類の絶命を。外の世界では絶命の未来が生死として進んでいる。今さら表に戻っても聖杯戦争どころかムーンセル自体あるかどうか。はい、この月の裏側は記録宇宙ですから、私たちもまだ生きていられますが、表の人たちから見れば、こちら側にいる私たちはゴーストのようなものでしょうね。宣言の直後、表へのゲートが出現したわ。きっと表、生死の未来においてムーンセルの機能が変化したからだと思う。私たち、その気になればいつでも聖杯戦争に戻れるわ。でも、すでに外は地獄でしょう。月にも地上にも私たちが生存できる場所はありません。つまり、居場所はあります。時間がねじ曲げられている、ここに残っていれば。永遠に現在に留まっていられる、月の裏側に残っていれば皆さんは安全です。そんな命に、そんな生存に何の意味があるでしょう。
月の表側。聖杯戦争に戻るという私たちの最終目的も、ここに意味を失いました。私たちは、終わったのです。